阪神くんさ、強いやん。いや、普通に負けたやん。だから連敗中って、なんか、うわー、なんか試練を乗り越えて乗り越えて乗り越えて、やっとこそ勝ったって感じじゃない。普通に負けたやん。完封されたやん。阪神強いやん。なやこれ。なやこれ、なやこれ。なやこれ。はい、どうも、メントスコーラと名乗るものでございます。本日もね、DNA の振り返りの動画、撮っていきたいなというふうには思います。はい、今日からね、始まりました、阪神甲子園球場での3連戦、阪神9連敗中というところもありますので、大差に苦手意識ついてますのでね、初戦取っていきたいという試合だったんですけども、結果を申しますと、はい、4対0で参りました。うん、これで地面に2連敗、阪神の連敗止めて、素晴らしいね、横浜 DeNA ベイスターズ、爆弾処理班チームという感じなんですけども、さすがでございます。もう安心と安定の爆弾処理でございました。いやー、さすがにね、爆弾処理のね、感じてるチームかなというふうには思ったんですけども、さすがの処理でございましたということでね、いつも通りね、選手さんじゃ活躍というものを見ていきたいなというふうには思います。はい、選手さんの活躍の方はね、こんな感じであります。はい、もう、今日のね、もう、振り返り、もう、爆弾処理、これやらの言葉出ませんね。練習、どうやったかな、歌かな、まあ、っていう感じなんですけどね。まあ、桑原選手、まあ、初回は打ったんですけども、その後はね、タコったっていうところで、楠本選手ね、2安打打ちましたし、やっぱ守備いいですよね。今日もね、伊藤井選手の大飛球、フェンスにね、もたれかかりながらも取ったっていうシーンもありますので、やっぱりかなり守備面で、成長してるなーっていうふうにはね、思います。まあ他の選手はね、やっぱ先発の西選手、良かったですよね。もう連敗中の9連敗してるチームの、まあ、ピッチャーと思えぐらい良かったですよね。もう圧倒的にやられてしまいました。もう、これはもう、ね、もう脱帽でございますという感じなんですけどね、やられてしまいました。うん。まあ、全体的に見ていくとですね、やはりもう、打線ね、外国人いない中でよく頑張ってるな、という印象にあるんですけども、やっぱり最近ね、見てわかる通り、やっぱ外国人いないとしんどいですよね。もちろんね、それに変わるような選手もね、頑張ってはいるんですけども、やっぱり全体的にやっぱ火力が、足りないな、っていうところと、まあ、打線なんでね、水物なんでね、打つときとね、打たないとき、大きく分かれるかなというふうには思うんですけども、なんと言ってもこの代打陣、かなり代打陣やっぱ貧弱ですよね。言い方悪いですけども、ここのやっぱ野手のね、層を上げていかないと、優勝というものはね、どんどんとやっぱ難しくなっていくのかなというふうには思いますので、やっぱり代打陣の強化というのはね、マストになってくるところもありますので、ここはね、やっぱりね、外国人変えてきてからだなというふうには思うんですけども、立て直していってほしいポイントかなというふうにはね、個人的には思っています。まあ、ピッチャーの方はですね、まあ、ロメロ選手、やっぱ球高かったですよね。まあ、相手のね、打線、まあ、近本選手も好調というところで、まあ、うまくね、佐藤選手のホームランにもしっかりうまく打たれてしまったなというところもあって、まあ、相手がね、一番上手やったというところももちろんやっぱあるんですけども、やっぱ全体的にやっぱ球が高かったっていうところで、初回かなりね、4失点というところでね、ワイルドピッチもありましたし、捕まってしまいました。まあ1点ね、物申しさせてもらうとね、やっぱり4回でね、ピッチャー変えて代打出したっていうところもあったんですけども、これやっぱ早いですよね。まあ、三浦監督の意図としてはね、やっぱ最近先発イニング食ってますし、まあ日曜日雨で流れたというところで、なんか釣り陣休養たっぷりの中、洋さん続き込んだかなというふうには思うんですけども、やっぱり中釣りの疲労度っていうのは貯金です。こういう時にね、やっぱどんどん使っていこうではなくて、週のやっぱ頭のところもありますので、やっぱりね、1イニングでも投げて多く投げて欲しかったかなというふうには思います。やっぱりベンチのね、考えとして、連敗を止めたくない、相手の連敗をね、ストップさせたくないという思いもあったんですけども、無理にね、付き合わずに、阪神は阪神、ベイスターズはベイスターズですので、こっちへ1試合にはね、過ぎないところもありますので、もうちょっとやっぱりね、野村選手に成り立つべきだったかなっていうふうには、これは結果論ではなくて、思います。はい、最後にメントスカザコ選手を決めまして、今日の終わっていきたいなというふうには思います。今日はね、素晴らしいね、いい守備してくれました。楠本選手にね、ありていきたいなというふうには思います。メントスカザコの方、おめでとうございます。はい、今日はね、こんな感じ終わっていきましょう。まあ、なんかな、なんとなくなんですけどね、今日も負けるかなとか思ってたんですけどね、明日勝てそうな気もします。ということで、こんな感じ終わっていきましょう。ここまでご視聴ありがとうございます。よければチャンネル登録、高評価、コメントの方よろしくお願いいたします。いつもね、こんな感じで撮っておりますので、またね、見てください。それではね、お疲れ様でした。さよなら、バイバイ。
夢見た舞台で秘めたその力、花を咲かせよ、星つなぐストーリー、かっ飛ばせくすもと。